お世話になります。一人でございます。色違いゼラオラの配布で話題が持ちきりですが、密かにイベントレードも更新されておりました。出てくるポケモンとしましては、タガネール、ドザイドン、ニャイキング、巨大マックス石炭山、巨大マックス大王道、どっかの進化前も含めて出現するとの情報がございましたまあそんな興味ない人多いと思うんですが、とりあえずね、一回はやってみたいと思います。まあやり方としましては、不思議な贈り物からですね、いつも通りワイルドエリアニュースを受け取るで、普通に受け取っていけばいいだけです。はい、これで受け取りましたら OK ですね。はい、じゃあ行きましょう。どんなね報酬が出るかも楽しみですから、そこのあたりも気にしてね。出現場所については散々ねザラオラで探検したと思いますが、どこでも出るということでやっていきましょう。今回はイライラするかどうか分かんないようなやつですが、ちょっとやってみましょう。はい、投げていきますよ。あー違いますね。はい、こっち行きましょう。あー、なんでこういう時に限って来ないの。いや来ないっすね。おい頼むよ、おい来いよ、おいザラオラあんなうざいほど来たのに。いや来ないっすね。なんなら普通のドサイドンが出てきちゃう。いやー来ねえ。いや来ないっすね。てかむしろラッキー、これやりたいわ。なんで？いやこいつ違うよな多分。おいなんだよラッキー、5つ星でやがった。やりてえわ。お来た、これ多分来たんじゃない。ちょっと入れ替えてみますか。ここでみんなで挑戦で、イベントレイドのとこでみんなで挑戦で、設定で1日進めれば、そのイベントレイド関係の別のポケモンが出てきますので、それちょっと見ていきましょうか。まあイワークはそんないらないんでね、正直言って。やめる、3つ星の大王道出てきましたね。ニャイキングかな、こいつも出てきましたね。とりあえず5つ星のニャイキング出たんで、これゲットしようかなと思います。はっきり言ってこのニャイキング、ニャース最近配布されたばっかですからね。なんで今イベントレイドでやるかちょっとよくわかんないですね、はっきり言って。ロトムで行こう、行け。はい来たー。うわいいね、かっこいいね。ニャイキングいいよな、地味に見た目。ただ別にいらないんだよね。手助けナイス、オッケー。これで大バンでぶっ放す。うわすげえ、一気に持ってった。普通に勝つことはできますと。こいつ持ってたっけな、ダークボールでいいや。おい待ってよ、マジかよ、出た。これまた怖くなってきた。イベントレイド捕まえられないこと多いからな。アイテムは別に特に良くないっすね。経験飴 L2 個、 XL1 個、ダイマックス飴ということで。うわ鎧鉱石もねえし、全然アイテムも最悪レベルですね、はっきり言って。最悪ではないか、まあ悪いぐらいかな。いやーもう一回探していきましょう。じゃあニャイキングはもう捕まえたくない、ダメだ。おい、お来たんじゃないこれ。サイドンだから、これまたやっていきましょう。時当たりバグ、あれ違くね、これこれちげえな、場所変えよう。ここ分かりにくいわ。はい、ここに入れていきましょう。うわまたラッキーだ、ラッキー出すぎだろ。お来ましたね、ニャイキング。ちょっとやだ、もう一回戦ったからいい、帰っていきましょう。いやとりあえずこいつ行きましょうか。じゃあはい、ヒートロトムで行きましょう。おーいいねー、もうほぼ鼻で全部体が見えないやつだね。今回のイベントレイドって、鋼とか地面とか硬い系のポケモンがテーマみたいな感じですけど、正直言ってこいつも今更感ありすぎでしょっていう感じなんですけど、まあしょうがないですけどね。それはオッケー、倒すのは余裕っすね。ワルビルマジで強えわ、本当にめっちゃ役立つこと多いな。こいつはリピートボールで行きます。うわーよかった、捕まえれて。こいつでさ、皆さんの見本になるためやってんのに、こんな捕まえられなかったらほんとうざいですからね。そのためだけにしかやってないのに。で内容はやっぱり経験飴 L2 個、 XL1 個、せめてもうちょっとさ経験飴の数多くしようよっていう感じですよね。ダイマックス飴2個ということで、全然いいやつない。はい、で見ていきましょう。 5V ですね、まあこれはしょうがない、まあどんまい。巨大マックス大王道でございますと。で特性力づく、これは夢特性ではないですね。それも残念です。技の追加効果はなくなるが、その分高い威力で技を出すことができる。こっちの方が多分ね重宝するようなやつなんじゃないかなと思ったりもするんですが。で技はバカ力、自信、じゃれつく、アヤヘッドということで、なかなかちゃんと強い技揃ってますね。でわんぱくな性格でございますと。まあとりあえずあと1体ぐらいちょっと見つけていきたいなと思います。違う、全く違う、全く違う。お来たんじゃねこれ。いや結構出る確率高いっすね、これ困るな本当に。逆にね今までと同じようにゼラオラと同じような感じで出てくるときちょっと困りますが、まあこれまた変えていきましょう。違うやつ出していきます。あ石炭山、巨大マックス石炭山出ましたね。ただこいつはちょっと嫌だかな。まあ、ハガネール出ましたんで、ハガネールでやっていきましょうか。じゃあまたヒートロトムでね。よしいいね、ハガネールは私の金銀時代の憧れのポケモンですからいいんですけど、ちょっとなんかデザインが昔よりなんか結構まろやかな感じになりましたよね。つかハガネールバリア6つありますね、結構硬いなやっぱり。だからオッケー、オーバーヒートで終わらせる、ありがとうございました。私まだ捕まえてないと思うんでダークボールでいきます。オッケー、よかった。これでもう捕まんなかったらマジでもうぶん投げてたと思う、このプロコンを。よかったわ。はい、アイテムは相変わらずマジで全然良くないっすね。せめてアイテムぐらい良くしてほしいっすよね。もうすでに持ってるポケモンがほとんどなんですから。2個しかないっす、 L も XL1 個だし。
本当にいいやつがない全く。ハガネル見ていきましょう。あ、5V か。せめて来いよ。せめて 6V 来いよ。はい、ハガネルでございますと。で、特性力づく。これ夢特性ですね。しかもなんか、さっきの巨大マックス大王道と同じ特性だぞ、これ。見る側として同じ特性見るとかね、面白みがねえんだよっつう話ですけど。で、ステミタックル、アイアンテール、ドリルライナー、雷の牙ということで、充実した技ですね。これは強いんじゃないでしょうか。で、せっかちな性格でございますと。まあ一応、あと1体ぐらい捕まえときます？はい、違う。はい、違う。お、来ましたね。いやー、出すぎだろ、これ。マジで普通のレイドやってる時に邪魔になりそうですね、また。まあ、とりあえずこれで、変えていきましょう。お、ドサイドン来ましたね。ちょっと四つ星で嫌なんですが、これで行っちゃいましょう、もう。ウーラオスちゃんで行きましょう。よし、こいつは好きなポケモンですからね、私の中で。こいつ、手のひら根性焼きされてるみたいな感じでかわいそうだわ。だが、私は水流連打でぶっ潰します。水流連打行け。てんや、うわ、めっちゃ食らうじゃん。すげえ、一気にこんな食らった。やば。あ、二発目は全然食らわなかったっすね。あ、3発目も全然食らなかった。マジか、そういう仕様なんだ。知らなかった、これ初めてやりました、水流連打。うわ、すげえ、6個あるし、バリア。マジか、イカチーな、こいつ。つうか今味方全員ドロマンコと弱種と嘆きっていう感じで、全員相手に対してタイプ相性めっちゃいいっていう感じで、すげえなと思います。こんなことめったにないですからね。ドサイド守るしてきやがった。マジかよ、そんな守るなんかされたの初めてなんだけど。オッケーオッケー、行きました、水流連打でぶっ潰す。あ、しかもこれあれか、今のちゃんとふかしの拳が働いたんかな、多分特性の。だから守る使われても攻撃できたんかな、多分。リピボで行こう。よかったー、捕まれてよかった。本当にやだ、もうすげえドキドキした。もうこれ本当にやだ、イベントレードドキドキしまくる。はい、アイテム、マジかよ、おい、四つ星だからって。ちょっと待って、 M2 個 L3 個だぞ。おい、マジかよ、全然いいやつねえよ。うわー、四つ星だとなお最悪だな、本当に。はい、見ていきましょう。4V ですね。まあ、これはしょうがないですね。はい、じゃあ、ドサイドン、レベル50、メスですね。あ、だから股間のとこ、あれ隠してんのか、メスだから。あ、それで、特性は捨て身。あ、これ夢特性ですね。これ地味に反動でダメージを受ける技の威力が上がるということで、そんな強くないと思うんですけど、ここでね、夢特性しっかり出てくるっていうね。まあ、いいですよ。ロックブラスト、地震、レートパンチ守るということでございます。なんでレートパンチ覚えてるの、すごいね、こいつ。素直な性格でございます。はい、ということで今回は巨大マックス大王道、ハガネール、ドサイドンを捕まえまして、他にも巨大マックス石炭山とかニャイキングとか、あとそのね、進化前たちのポケモンも出てきてたので、それらのポケモン捕まえてない方いたらやるのがいいんじゃないかなと思います。夢特性も出ましたんでね、夢特性まだ持ってない人ってのは意外といるかもしれないですね。いつも最後にふざけたね、ダジャレオチみたいのをやったりしますけど、今回はマジな感想を言わさせてください。また炎上するぞ。しかも今回のハガネタイプは炎タイプが弱点ですからね。ゲームフリークさん、彼らを守ってください。